陽太郎のお楽しみ動画。はい、こんにちは、陽太郎です。今回は前回作ったテラリウムのこちらのね、基礎部分にね、石で飾り付けをしていきたいと思います。で用意した材料がこちら。石、砂、石、溶岩プレートのね、コースターみたいなやつですね。インテリアカラーサンド、岩石、ホームセンターで買ってきました。こんなに量いらないけど、これ300円くらいまあなんかお得だったんで買ってきました。はい、では作っていきたいと思います。こんな感じになりました。どうでしょうか。まあちょっとそれっぽくなってきたんじゃない？なんかね、ハンディサイズだから結構ミニチュア作ってる感覚に近いかも。ちょっと楽しいね。
お、いいね。ちゃんと流れてるね。横への漏れ感はまあまああるけど、まあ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 想定してましたよ。ちょっとね安物感出るんじゃないかなと思ってました。なので僕の手こちら、この神秘的なねふわふわな煙が出るやつ、こちらを Amazon で購入してましたので、こちらを使っていきたいと思います。これね、ほんのちっちゃいんだよね。ハンディな感じね。こんな感じ。これぐらいね。はい、いかがでしょうか。こんな感じになりました。大小の石を組み合わせていろいろ組んでみましたけども、いかがでしょうか。ちょっとね、自然にはないような感じのね、不自然さはちょっとありますけども、それなりにね、ここに緑を足していくことで、それっぽく見えるんじゃないかなと思っています。はい、本日の動画は以上になります。ご視聴ありがとうございました。次回は完結編です。